皆さんこんにちは。ちょっと補聴器とマスクがちょっと喧嘩してます。ちょっと外しますね。ですね、今日は、岡山市です。ここは岡山市の宝冠商店街です。ここを紹介していただいて、今お店を見せていただいたところです。ぜひ皆さんにこのお店を紹介したいと思います。じゃあ中を見せていただきます。いっぱい物が並んでおります。思ったより中が広いんです。中を見せていただきたいと思います。はい、中です。結構広い。ブルースリーポスターが貼ってありますね。もうブルースリーかっこよかったですね。はい、それから少しずつ中に入っていきますね。いろいろ今時ですよね、こういうグッズが置いてあるの。私たちの世代はあんまりグッズに惹かれないんですけど、こういうのに惹かれる若い人が多いようで、それはそれで時代の変化だと思いますが、はい、それで、あともう一回こっち戻ってくるからね、先に奥行きます。わあ、レコードがいっぱい置いてあります。これ全部映画音楽ですか？いや、ポピュラー、ロック、歌謡曲全部あるんですか？オールジャンル。あ、もちろん映画のサントラもたくさんあるんですか？サントラはそこの3段目の端ですね。あ、どんなサントラがあるんですか？例えばウエストサイドストーリー、まあ、オールザットジャズ思いついた野生のエルザとかですね。野生のエルザ、あで、まあ、モリコーネの映画が上映されたいことで、シシリアン、夕日のガンマン、夕日のガンマン、これ良かったね。かっこよかったですもんね。と目指したことでアルジェの戦い、アルジェの戦い、これ大好きでした。はいはい、こういうそのかなりクレイジーな店主さんの画像のなんていうかお店です。もうちょっといろいろ見せていただきます。26年やってるんで、もう変なものいっぱいあった。26年ですか、はい、はあ、監督とお会いしたビートルズのこういう懐かしいのもありますよね。ザ・ビートルズ、レッド・イッド・ビー、あ、タランティーノのキルビル、いっぱいありますね。お宝がいっぱいある。これは飽きませんけどね。はい、じゃあ奥へ、ずっと奥へ、ずっと奥へ。わあ、あれ、ゴジラシリーズが並んでますよね。ゴジラシリーズ、私実はゴジラシリーズで全部見てますよ、本当に。ゴジラシリーズ、私の友人の大森和樹が監督作品確か3本あるんですよね。この間亡くなっちゃいましたけどね。映画の本がずらっと並んでおります。ここに並んでる本をかなり私も実は個人的に持っておる、おるんですよ。いっぱい並んでおります。赤軍 PFLP 世界戦争宣言、いろいろありますね。あ、もう一つこれをぜひ、あれを見てください。青春の殺人者、長谷川和彦ね、俺は取るぞ取るぞという宣言をもう30年宣言やってんですが、いまだに実現しない私の、まあ、友人というほどそんなに日常的に飲んだり食ったりしてる中じゃありませんが、どっかで本当に撮ってほしいと思ってる長谷川和彦の青春の殺人者のポスターです。懐かしいですね。で、はい、じゃあなんで私が今今日ここに来ているかということの PR なんですが、明日私たちの作りました、水俣曼荼羅の上映会があります。ぜひそこに、皆さん足を運んでいただきたいんです。映画って本当にこんなにたくさん作られますね。日本の映画も100年以上の歴史を刻んでますが、私が目指しているのは、エンターテインメントドキュメンタリーということを目指してですね、その集大成みたいな感じでですね、作りました。20年かけて作った映画が水俣曼荼羅というタイトルで明日上映されるわけです。でですね、なんて言いますか、一生のうちですね、この映画を見てよかったっていうか、
その映画のことをずっとその後の人生の中で繰り返し思い出してですね、映画の内容を反芻する、そういう映画を作りたいと念じ続けて、今回の水俣曼荼羅がそのような映画になっているはずであるという、私のうぬぼれというよりも多くの人にそういう評価をいただいております。水俣曼荼羅です。水俣病の問題がどうのこうのという前にですね、映画に登場するいろんな人が登場しますけれども、その人たちの人生模様みたいな、理屈っぽい映画じゃないんですよね。なんかいろんな人がこうやって生きてるんだなっていうことを映画を見てなんか面白がってもらえればそれで本望なんですよね。で、一生のうちにですね、これを見てから見ていてよかったよっていうような映画のはずなんで、ぜひぜひ皆さん見ておいてください。見ないと決してきっと損をするというふうに、思います。私はそこだけはちょっとうぬぼれを言いますけどね。でもう少し、ご紹介したいと思います。なんとなんと私たちが作りました映画の、本を置いていただいております。はい、どうぞ。はい、日本国、はい、あ、じゃあ自己紹介をお願いしていいですか。すいません、はい、勝手に仕切らないでね。いやいや、さっき何も、あ、そうかそうか、はい、はい、あ、この店の店主で吉富と申します、はい、映画の冒険というお店なんです、はい、そうそうそう、はい、やっぱ本人に言ってもらった方がいいんですよ。いいです、どうぞ。はい、はい、で、はい、はい、26年になるんですが、はい、監督とお会いしたのが偶然にもその96年の4月4日ということで、その、数ヶ月後にこのお店をオープンして以来の再開なので、とっても嬉しいです。はい、はい、で、いろいろ珍しいものが置いてあるんですが、はい、シン・ゴジラのこういう、はい、パンフにしたら豪華ですね。はい、私実はこれあんまり今日初めて見たんですが、あ、じゃあ差し一冊差し上げますので、私も出演してるんですが、このパンフの中には残念ながら、いや、写真載ってますよ。載ってますから、ね、はい、え、本当ですか。で、私偶然シンゴジラの T シャツ昨日ユニクロで買ったユニクロで売ってるんですか、はい、ユニクロで売ってるんです今。あら、そうですか。仮面ライダーとかヒーローの、はい、原さんどこに出てます。あ、本当だ。生物教室。はい。NG36 回出したという伝説のワンシーンです。はい。え、3人ともで36回ですか。違います。この3人並んで登場するでしょ。はい。で、一人目が彼か彼か、どっち、彼が最初か尾形か。いや、犬堂監督が最初です。そうだろ。そう、さっきそう言ったやんか。はい、犬堂があって、尾形が言って、私が3人目でセリフを言うんだけど、うん、私が36回セリフにつまずいて、1時間以上時間かかって、安野に悪いことしたなと思って、安野が二度と私を使おうというふうに思わない記念碑的作品なんですよね。これはシンゴジラ、はい、私も出演しております。はい、LGC は、ブルーレイか DVD ボックスにちゃんとありますので、はい、ぜひ後輩になると涙を誘う NG シーンですので、はい、ぜひ見ていただければと思います。はい、それでなんと、はい、全身小説家の主人公井上光晴さんの辺境という単行本もここには置いてあるではありませんか。偶然あります。井上さんといえば辺境というキーワードがですね、はい、一緒に思い出されますが、はい、その井上さんの辺境もあります。はい、新井春彦映画祭っていうのもありますが、まあ、新井春彦はどうでもいいです。いつも人を見下したような態度を取る新井春彦は私は嫌いですから、いいです。70になった全身脚本家って書いてらっしゃいますよ。あら、全身っていうのを勝手に言いましたな。まあまあ映画界ですからそんなことは、まあ、いい、どうでもいいんですけどね。シネノボで、はい、大阪シネノボで、なるほど。はい、じゃあもう一度、皆さん明日上映会があります。私もトークに参加させていただきます。一生に残る映画ですからね、見ないときっと後悔しますですよ皆さん。今回岡山1年全国回ってやっと岡山で自主上映を明日開催します。ぜひ見に来てくださいね。よろしくお願いします。はい、大事な原さんグッズまだ全部紹介してないですよ。何ですか。いや日本国 VS 船内石渡村あるでしょ。はい、はい、それで雪降って新軍のそれ雪と新軍の制作サインが、どっちだっけ、こっちに全身小説の方に吉富さんへのサインが入ってた。
それはね、入ってない。入ってないです。サインはこれ、これが、こっちだ。あ、本当だ。貴重な96年の4月版。はいはい。はいはい、もう1996年ですからね。はい。もう、10年以上前。いやいや、26年前だ。26年前です。はい。ねえ。はいね、面白いですよね、映画って、はい、あっという間に人生を重ねて、はい、ドラマチックな、はい、出会いっていうのがあります。原さん、大事なの、あの、あれですよ、あの映画芸術の重ね、一番下にありますよ。いや、いいです、もう。何ですか、あんまり長くても、もういいって、もういいって。長くなると皆さん見てもらえなくなる。面白いですけど。いや、いいです、はい、いいんですか。じゃあ、よろしく皆さん、明日お待ちしてます。あのエールを、そしたら全身小説家に明日上映なんですけど。あ、本当ね、ちょっと私はすいません、あの店があるもんですから参加できないんですけど、結構あの問い合わせとか、はい、まあここまでおいでいただいてチケット買っていただいてる、まあ岡山ではあの NHK で昨日一昨日ニュースの枠の放送がありましたね、はい、それ結構反響ありました。はい、はい、あの天気も今日よりはいいみたいですから、はい、もう映画は天気に影響されるからね。天気に影響されるんで、はい、はい、あの皆さん、はい、たくさん、はい、おいでいただければ、はい、ぜひこの機会に、はいはい、じゃあよろしくお願いします。はい、じゃあ最後に手を振っていただいて、はい、じゃあ皆さんお待ちしてます。よろしくお願いします。このお店もよろしくお願いします。ついでによろしくお願いします。潰れないように、皆さん本当に映画って文化なんでこういう店がなくなると、岡山こういう店があるというだけで、はい、ああ岡山っていい街なんだなって、映画人である私たちはそういう印象を持ちます。ありがとうございます。ぜひあの健全な経営を今後も続けられるように祈っております。はい、はい、もちろん頑張ってます。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。